こちらです。溢れる魔力を感じて、それを解放してください。来たね。敵でも虚空の境に入ることができる？始祖様、どうか私の道を照らしてください。また会ったね。モンスターはもう行ったよ。
そこにいるのは誰だ？あなた、どうやってと、ここは子供の遊ぶ場所じゃないわ。これかしら。こんな簡単な呪文も解除できないなんて。私は研究で忙しいの。用がないなら話しかけないで。簡単には砕かれぬ。どうか私の道を照らしてください。まさかモンスターの魂を吸収したのですか？それは時空の守護者の魔法です。偉大なる時空の守護者エレキシュガル様はもう封印されたのです。彼女は気を失っているだけで、命に彼女が目覚めるまで私が見ておきましょう。